はい、皆さんこんにちは。フォートナイト考察のたくまんです。今回の動画は、リック博士の意味深な会話変化。そして、そのリック博士が、実はエイリアンの知り合い、エイリアンの仲間なのではないかという考察になります。シーズン5、シーズン6と NPC の会話変化はたくさん存在していましたが、シーズン7にて会話変化の存在する NPC はほとんど存在していません。そのほとんど存在しない会話変化のある NPC の一人が、このリック博士。通常のスキンでリック博士に話しかけると、ぐぬぬ、何の用だオタクめ、と言うのですが、ブッシュレンジャーでリック博士に話しかけると、ブッシュ、なぜここにいるんだ、と言い、リック博士とブッシュレンジャーが、もともと知り合いだったということがわかります。そこで、ブッシュレンジャーの NPC 説明を見てみると、ブッシュレンジャーは、なぜこの島に来たのかが全くわからない、と書いてあり、ブッシュレンジャーは、どこか違う島、違う星からやってきていることがわかるんですよね。そしてリック博士は様々な次元を移動することができる、ポータルガンや宇宙空間を移動することができる円盤型の宇宙船を持っており、たくさんのエイリアンたちと交流があります。これら二つの事実を合わせて考えると、このブッシュレンジャーはフォートナイトの世界の外の星からやってきた宇宙人、いわゆるエイリアンであり、リック博士とブッシュレンジャーはもともと知り合いだったのではないでしょうか。そして、このブッシュレンジャー、もしかすると、過去のループに起きたことや、セブンについての情報を知っている、意外と重要な人物、いや、重要な器物なのかもしれません。このブッシュレンジャーというスキンは、チャプター2のシーズン1に登場したスキンなのですが、チャプター2、シーズン1のバトルパススキンだった、あの、エイトボールとスクラッチの対決を監視しており、チャプター2のシーズン2では、マイダス率いるスパイ組織のメンバーだったことが判明し、そのチャプター2、シーズン2のトレーラー動画にて、木にこのような落書きを行っていました。この落書きにより、セブンにビジター、パラダイム、サイエンティストの他に4人の不明なメンバーが存在しており、セブンのメンバーの数が合計7人であるということ。ドリフトと BB、要するにドリフトとブライトボンバーにハートマークが付けられており、チャプター1のドリフトとブライトボンバーが付き合っていたことなどが判明します。しかし、この落書きを描いたのが本当にブッシュレンジャーなのかという疑問が湧いてくると思うのですが、思い出してほしいのがチャプター2、シーズン6のマリのラジオ。マリのエイリアンに関するラジオ番組にブッシュレンジャーがハガキを投稿するのですが、その内容が、あら、ブッシュレンジャーは絵を送ってくれたみたい。これは茂みが棒人間をハグしてる。これって多分棒人間は私なのね。あらまあブッシュちゃん、心が温かくなるわ。要するに茂みが棒人間をハグしている絵。ブッシュレンジャーのブッシュには茂みという意味がありますので、この茂みが棒人間をハグしているというのは、ブッシュレンジャーがマリをハグしている絵を意味しており、ブッシュレンジャーは人間を絵に描くとき、棒人間として絵を描くんですよね。そして先ほどのセブンの絵を見てみると、ビジター、パラダイム、そしてサイエンティストが棒人間としてここに描かれています。そう考えると、やはり、この木に描かれたセブンのメンバーの絵は、ブッシュレンジャー、本人が描いたものと考えて、間違いないのではないでしょうか。なぜブッシュレンジャーは、セブンのメンバーが7人ということを知っているのでしょうか。ピンクのクマちゃんのロード画面にて、エイリアンたちのマークのすぐそばに、セブンのファウンデーションのマークが存在しており、現在、フォートナイトの世界を侵略しているエイリアンとセブンの関わりが予想されていますが、ブッシュレンジャーがエイリアンであることを考えると、ブッシュレンジャーがセブンのことを知っていたとしてもおかしくはありません。そして、現在、NPC のブッシュレンジャーは、ザ・アフターマスのそばを歩いており、近くにプレイヤーがいないときは、アメイジングキューブというエモートにて、ルービックキューブで遊んでいます。これは少し考えすぎなのかもしれませんが、このアメージングキューブのエモートは、キューブのエネルギーのようなものを使っている、あのエイリアンとの関わりを示す伏線となっているのではないでしょうか。そして現在、様々な NPC に話しかけると、カイメラの光線銃が撃ってあり、その NPC の正体がエイリアンであるということが多発しているのですが、なぜか17人の NPC のうち、このブッシュレンジャーと、あのバンカージョン G だけは、何度話しかけても、エイリアンになることがないんですよね。
バンカージョンジーは相棒のことを探っており、人里離れた山奥の小屋に隠れていることからエイリアンにも見つかっていないと考えることができるのですが、ブッシュレンジャーはマップのど真ん中を堂々と歩いており、このブッシュレンジャーだけがエイリアンに見つかっていないとは考えにくいです。そう考えると、やはりこのブッシュレンジャーはフォートナイトの外の星からやってきたエイリアンであり、そして現在フォートナイトの島を侵略しているエイリアンと仲間、もしくは知り合いなのではないでしょうか。そうなってくると、このリック博士、エイリアンの知り合いであるブッシュレンジャーとリック博士が知り合いならば、リック博士とエイリアンも顔見知りということになります。シーズン7のトレーラー動画にて、リック博士がエイリアンのマザーシップに対し音による通信を行った直後、エイリアンはゼロポイントのあるザ・スパイアを攻撃しました。さらにリック博士はスパイがはびこりめちゃくちゃになっているアイオーに対し、あまり良い印象を持っていないこともわかります。もしかすると、このリック博士はアイオー側なのではなくエイリアン側なのでしょうか。アニメリック&モーティーにて、リック博士はいつも酒ばかり飲み、アル中でとんでもない言動を繰り返しており、人間側ともエイリアン側とも言えないような行動を繰り返しています。アニメリック&モーティーのリック博士のキャラから考えると、もしかするとリック博士はアイオー側でも人間側でもなく、さらにエイリアン側でもなく、フォートナイトの世界でも何かとんでもないことをしでかそうとしているのかもしれません。あのギャラクタスがゼロポイントを狙い、フォートナイトの世界をめちゃくちゃにしてしまったように、酔っ払いで変人の天才科学者リック博士も何かフォートナイトの世界に大きな災いをもたらすのではないでしょうか。リック博士はね、原作のアニメでいつも変な事件ばかり起こしていますので、エイリアン側につこうがゼロポイントを奪おうとしようがそれほど驚きはしないのですが、正直このブッシュレンジャーが実は超重要なスキンなのではないかという気がしてたまりません。そもそもチャプター2のシーズン1に発売されたスキンでありながら、大人気スキン並みの4つのスタイル変更が登場しているんですよね。明らかに運営に押されすぎています。思いのほかブッシュレンジャーのスキンが売れたため、後でこのブッシュレンジャーを重要なスキンへとストーリーに組み込んでいったのでしょうか。それとも最初からこのブッシュレンジャーはストーリーの重要人物として扱うつもりだったのでしょうか。正直自分はこのブッシュレンジャー、ただの木であり、ストーリーとは何も関係のないただの可愛いスキンだと思っていました。はい、今回の考察いかがでしたでしょうか。リック博士とブッシュレンジャーがね、このシーズン7のストーリーにどう関わってくるのか、変人リック博士の行動を予想することなんて全然できないのですが、今回のブッシュレンジャーの会話変化の伏線などから考えると、このリック博士とブッシュレンジャー相当怪しいですよね。シーズン7にて今後何が起こるのか、今後もリック博士とブッシュレンジャーの言動に目を見張っておきたいと思います。はい、最後までご視聴ありがとうございました。今後のリック博士の展開が気になるっていう方は、よかったらね、チャンネル登録、そして高評価もよろしくお願いします。